元からの風はとても強いです。吹いたりやんだりしてるんですけど、突如突風が吹きます。あんまり寝る気になれないのでしばらく起きてます。ショックです。風でテントに押されて帰ってきたら割れてました。
ね。はい、どうもありがとうございました。うまいね。うん、しっかりしてるね。綺麗な晴れ渡った富士山、しかも夕方で赤富士、とても最高なシチュエーション。